しましたら、皆様、こちらに日本維新の会幹事長、馬場伸幸幹事長が到着いたしました。これより維新の熱いスピリット、こちらでお伝えさせていただきます。よろしくお願いします。皆さん、こんにちは。日本維新の会幹事長、馬場伸幸でございます。今日は富山に吉田豊文君の応援にお邪魔をいたしました。いよいよ昨日から衆議院選挙始まりました。テレビではどの政党ができた、どの議員があっちへ行った、こっちへ行った、面白おかしいことがワイドショーでどんどん流れています。しかし皆さん、本当にこんなことでいいんでしょうか。この衆議院選挙はこれからの日本、10年後、20年後、占う非常に重要な選挙戦です。皆様方の暮らしがどうなっていくか、それが方向づけられる、そういう重要な選挙戦なんです。この富山では、一区から吉田豊文が、皆様方の幸せのため、暮らしの安定、安心のために、再び日本維新の会公認で立ち上がりました。今回の選挙戦、私たち日本維新の会は消費税の増税についてお訴えをさせていただいております。消費税の増税、このままでは2年後 8% から 10% に増税がされます。本当に皆さん、この消費税増税認められるんでしょうか。受け入れられるんでしょうか。私たち日本維新の会はこの消費税の増税については凍結を求めていきます。理由は2つです。1つ目、今の日本経済、政府はいろんな数値を持って経済が良くなっている、この数字がどうだから日本の経済はいいんだ、盛んにそういうことを PR しています。富山県の皆さん、本当にそうでしょうか。皆様方の懐、今温まって、今日より明日、明日より来月、来月より来年、どんどん良くなっていく、明るい兆し、夢や希望にあふれている、そんな生活を送っていただいているんでしょうか。3年前消費税が 5% から 8% に増税をされました。その際にも個人の消費が低迷をして、日本経済に悪い大きな影響を与えました。今回消費税、2年後の10月に 8% から 10% に値上げをされると、まだまだ経済完全に復調していない中で、私はこの富山の経済、日本の経済に大きな影響を与える、そして皆様方の懐にも悪い影響を与える、そういうふうに思っています。それが一つ目の理由です。二つ目、消費税の増税をする前にやるべきことがあるでしょう。やらなければならないことがあるでしょう。そういうことを私たち日本維新の会、そして吉田豊文は訴えさせていただいております。今皆さん、国会では衆議院参議院合わせて700数十名の国会議員がいます。本当にこれだけの国会議員いるんでしょうか。私は5年間衆議院で活動させていただいて、こんなに国会議員いません。半分でもいいぐらいです。しかし、いっぺんに半分にすることはできないでしょう。段階的に国会議員の定数、どんどん減らしていくべきです。そして報酬も大幅にカットすべきです。企業で言えば、業績が悪くなって、その責任は経営者である社長にあります。社長は自分の給料を削って、そしていろんな経費も切り詰めていく、それを見た経営陣、専務や常務やいろんな経営陣のみんなも、それを見習って給料をカットする、
経費を切り詰めていく、当たり前の話です。そして社員をリストラしたり、給料、社員の給料をカットしたり、新たな負担を求めていくことは最終最後の手段なんです。それが政治の世界では皆さんどうでしょうか。社員である国民の皆様方にまず消費税という増税をご負担をいただく、国会議員や公務員が全く身を切らないで本当にこういうことが実行されていいんでしょうか。私たち日本維新の会、消費税増税を凍結する、これを求めていく2つの理由。日本経済がまだまだ完全に復調していない、皆様方の懐が温まっていない、こういう状況で消費税増税すれば必ず日本と富山の経済に大きな悪影響を与えるんです。そして国民の皆様方にご負担をお願いをする、その前にするべきことがあります。国会議員の定数を減らして、そして報酬もカットをする。改めて皆様方、国民の皆様方にこの負担をお願いするのは最終最後、最後の最後です。この順番が今の自民党政治間違っているんです。あべこべです。順番が逆になっている。そんな消費税の増税受け入れるわけにはいきません。自民党はこれまでどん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 と国債を発行して借金をしまくってきました。いよいよ借金ができない、そういう状態になった今、国民の皆様方に大きな、そして新たな負担を押し付けようとしているんです。皆さん、今回の選挙でこの自民党が大きく勝利を収めるようなことになれば、消費税は必ず2年後 8% から 10% になります。それでも到底お金が足りません。そうなれば 10% が 15% になり、 15% が 20% になっていく。それを止めなければなりません。それを止めるチャンス、それが今回の衆議院選挙なんです。ぜひ皆様方、消費税の増税、少し立ち止まって考えようではありませんか。そのためにはこの富山一区からは吉田豊文、そして2枚目の投票用紙には日本維新の会とお書きをいただきたいんです。今の日本、年金、医療、介護、そういった社会保障をはじめとするいろんな制度、こういった制度は人口がどんどんと増えて、そして税収がどんどん上がっていく、その時に考え出された、そのことを前提とした制度なんです。今の日本は人口がどんどんと減って、そして税収も減り続けていきます。今までと同じ政治のやり方、先例、慣例をベースに行政を進めていく、そういう政治を行えば、私たちの子供や孫の時代にどういう日本になるんでしょう。今一度立ち止まって新しい政治を始めていく、身を切る改革をして、行政にできるだけお金のかからないような小さな政府、小さな店長、そういうものを作って、納税者である有権者の皆様方が納税をして満足感が得られる、税金を納めてよかった、そういうふうに思っていただけるような政治を行わなければなりません。来年平成30年は明治維新から数えて150年目にあたる年です。明治維新の時にはたくさんの我々の先人が命を懸けて、この日本の明るい将来のために戦ってきた、そういう歴史があるんです。150年経った今、日本が再び生まれ変わらなければなりません。私たちの党名の通り、
日本維新、日本これ新たなり、そういう時代を国民の皆様方、県民の皆様方と一緒に作っていきたい、それが私たち日本維新の会と吉田豊文の願いです。ぜひ皆様方の大きなご支援を、吉田豊文、そして比例には日本維新の会に賜りますよう心からお願いを申し上げるのが日本維新の会幹事長、私馬場伸幸のお訴えです。皆さんどうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございました。ありがとうございます。